何も映んないな。何も映んなきゃしょうがないか。皆さんこんばんは、成沢です。今撮影地に向かってます。現在私はですね、神奈川県の真鶴ってところに来てまして、今から名勝三石っていうですね、ちょっと変わった岩のあるところに行って、そこと夏の天の川、朝方登ってくる天の川を絡めようとしているところですね。この近くにキャンプ場があって、そこを拠点にしてね、撮影をしようと最初してたんですが、なんとですね、氷が降ってきて、氷が1時間ぐらい降ったのかな、それやられちゃってですね、全然撮影できなくって、ちょっといじけてたんですけど、実は今日一人じゃなくてお友達と来てるんですけどね、お友達が一緒に焼肉したりとかキャンプしてくれて、でまあ今なんとか気持ちを持ち直して撮影できてるという感じなんですよね。これで道合ってんのかな、なんか全然前どういう風に来たか覚えてなくてですね、合ってんのかな、これで。はい、というわけで私今、海沿いのキャンプ場に来ております。今からここでですね、撮影をしようと思うんですけども、私は今日これキャンプしに来てるんですけど、旅の記録とか、Vlog とかでのタイムラプスの活用方法っていうのは、やっぱこう長時間何かをしている時にカメラを回しておくっていうのが必要があるんですよ。例えば今私ここでこれ、キャンプグッズがありますけど、ここで私これからテントを張るんですけど、テントを張ってる様子をタイムラプスで撮ったり、もしくは見えるかな、ここに今なんですかね、こう崖があって木が生えてて、その日向と日陰があるんですよね。こういう状態ですね。この日陰動いていくんですよ。なのでこういう時間の経過が分かるものを、カメラ回して撮影しておくっていうのが結構大事なんですね。でプラス、今3時ぐらいなんですけど、今日太陽が沈むのが5時11分ぐらいかな、この現地時間で。なのでホーリーグレールですね、を撮影するチャンスでもあります。ご飯食べてる間にホーリーグレールの動画が出来上がっているというような状態になるわけですよね。そんな感じで、有効的に時間を活用していくのが旅先でのタイムラプス撮影のポイントかなと思います。あ、猫、あ、猫、人に慣れた猫だ。あ、ニャーニャーしてる。あ、猫ちゃん、ここの子なの、あなたたち。いやん、ちょっとめっちゃ人に慣れてるでしょ、猫ちゃん。あ、行ってしまった。あ、もう一匹だ。こっちも虎猫がいたぞ。で今ですね、すでにカメラをセットしておりまして、ちょっと空が明るいんで、ここ日陰なんで空が明るいんで、今も空の部分白飛びしてると思うんですけど、ハーフ ND フィルターをつけてるんですけどね、まあ、こういう風に撮影をスタートしました。あれ氷降ってんじゃん。マジで、あれ何この天気、すごいんだけど。嘘、止まりましたね。めっちゃカップ麺食いたいんだけど。もうテント張っててよかったわ。寒い。ちょっと捨て寝します、しばらく。カメラね、でも一個外にね、置きっぱなんですよ。ZFC を置いてあって、こう、雨の方角的にレンズ濡れないなと思って、一応上に、なんだろう、自分の防寒着被せてきたんですけど、
あの防寒着びちゃびちゃになったの。氷が降ってて向こう側が夕焼けっていうホーリーグレーが取れてるわけですから、ちょっと楽しみですね。早く止まないからね、もうカップ麺食いたいよ。止んできたかな。まだちょっと降ってるけど、ああいい天気だ。あっちどう？あ、なに？あ、焼けてんじゃん。ちょっと焼けてんじゃん。なんでまだ雨降ってんの？もういいかな。まだしとしと言ってんだけど、つうか、あ、もうズグズグじゃん。あの子が頑張っている。つが、うわぁ失敗した。あ、バッテリー下に向けといてよかった。これ危ないよね、これ。あ、端子濡れるからよ。あ、こいつズグズグじゃん、もう。だいぶ景色が違う。あ、でも、あ、あったあった。あれだよ。あの、正面にあるのが三井市。そうか、こんなんだっけ。あー、そう、こんな岩場だった。よし。じゃあ撮影しようか。よいしょ。足場悪いんで気をつけてくださいね。あったかいですね、やっぱね。南は。よいしょ。いつもあの、カラスだとアンタレス間違えるんですよ。あ、これか。これからで、じゃあ今から設置したらちょうどいいぐらいですね、タイムラプス。やりましょう。ういーす。おーと、おーと、8、10、1.8。スタート。うん、大丈夫かな。ね。これはこのまま放置。ホーリーグレール。頑張ってください。オッケー。じゃあもう一個、設置しよう。寒い寒い。朝焼けが始まりました。ただいま5時5時58分です。うん、今日の日の出は6時42分。マジックアワーが始まりました。
寒い寒い。朝を迎えました。ZFCちゃんです。三脚忘れたので岩に置いてます。これで水平出たからね。でこっちにこっちにもう一台。あ、ん？あ、いいね、びっくりした。撮影終わってるかと思った。やってるやってる。あ、はい、オッケー。取り生きてる人が。寒そう。あった。よし。もちろん別の方角で。Z7 ちゃんが撮ってました。今年初天の川でしたね。いや寒い寒い、めっちゃ寒い。今何度なんだろう。手も冷たい。寝ちゃったよ。もう人の気配で起きた感じですね。やっぱり有名なとこだから朝までいたら人来るんですね。危ない危ない。ちょっと盗難とかに気をつけないといけない。今日も朝焼けが昇ってきましたよ。今日もライジングさんしました。うん、ここはやっぱり美しいところですね。天の川撮影としてはちょっと早いシーズンの撮影でしたけどね。まあギリギリ昇ってくるなっていう感じでしたけど、ちょうどなんか天の川に沿って雲いてさ、天の雲みたいな、天の川沿いにちょうど雲がいて微妙でしたけど、まあなんとか撮れることはできたかなっていう感じですね。やっぱここ有名なとこなんだな。こんなに人来るんだね。あ、おばちゃんがカメラの前に入っちゃった。そうだ、あんななんか岩の上にカメラ置いてたらさ、撮ってるって思わないもんね。ほんとタイムラプスの悪いところじゃないや、タイムラプスの残念なところですよね。もう設置してるだけだから撮ってるように見えないっていうね。ましてやんな、岩の上にカメラあったらね。まあしょうがない。あのおばちゃんはアフターエフェクツで後で消してやろうと思います。今日はちょっとね、思い通りにいかなかったですから、氷が降ったのがね本当に痛くて、あの時間帯でいろいろやることがあったのに、もうまたなんかいろいろ考えなきゃいけないわ。 CP プラスに出すあのニコンさん用の動画を撮る予定だったんですよね。ちょっと動画の構成変えようかな。まあまた、めげずに頑張ります。それまた次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイしたっけね。どうも。したっけ。Yeah, yeah, yeah.